れて茶色い土砂が数十メートルにわたって道路を覆っています。新潟市内でも震度5強を観測。住宅街では歩道や車道の表面がめくれ上がっています。壊れた道路を避けて歩いていました。新潟市内では中央区や西区などMana? Mana? Mana? Mana?